どうもどうもいや、寝すぎました、完全に。完全に寝すぎました。無料ガチャ、でんでれでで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 でんでれででででんででででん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 でれれれれんってなったからびっくりして見たらサンダーバードだ。誰か手伝ってください。もう部屋は作ってます。鉱石採掘、誰でも歓迎、パスワード1216、誰かお願いします。誰かお願いします。なんかすごいね。見たことない人が2人いる。こんにゃー。ゴーリ聞いたい。よろしくです。ちなみに、ダラダラやるんで、ダラダラ見てくださいね。ダラッと。ゴルルナのさ、あれが揃ってないんで、もう一回お願いしますね。これ。極縁石がないんで、じゃあリーダー、ゴリキに託すわ。すべての受注はあなたに任す。はい。で、飯を行こう。めっちゃ寝てたわ、マジで。クソほど寝てたんやけど。目覚ましさあ2時にセットして3時ぐらいに開始しようと思ったんやけど、寝てたわ。剛力あやめは概念なんて出ない。剛力あやめという概念ですから。タバコ吸いたい。タバコ吸ってからやれば。これみんなフレンドじゃないと思うよ。知らない人2人いるから。剛力は多分フレンドになってると思うけど。多分ね。別にフレンド限定とかそういうわけじゃない。くっそ眠たかったわ、昨日。木工先生で昨日放送なりしてたの？ボタン。でんでるーん。朝5時さ、こう、始めた瞬間にすぐ見に来たあなたたちさ、何をしてたのこんな時間って。歌ってた。マリカと、ポケモンしたんや。何したのだってさ、さっきチクランチラッと見たけどさ、特に見るような放送ないやん。なんか、見るような放送がなかったね。クーラーないし、最悪。持ってきてない、俺。そう、見るような放送ないです。俺が見るような放送ないってことは、お前らも見るような放送ないでしょ。こっちやったっけな。宝塚駅ってさ、歌劇団があるところっていうか、宝塚音楽劇場があるとこ、山のところ、クーラー。宝塚音楽劇場があるとこですかね。
ちはやな。今宮健太。あ、どうも今宮さん。宝塚遊園地とかないでしょ。矢沢がいなくなったんやけど。あれこれ、こんなんやったっけ？俺今ここ何しに来てんの？極遠石ってあれから出るんやったっけ？青色のやつやったっけ？489の青色。これさ、マップ489。ここ何これ？これ何これ？これ今何にいんの俺。どこにいんのこれ。俺今これどこにいんのこれ。あ、8。どこ？こんなマップあったっけ？これからは出ないでしょ？なんでこの時間帯？いや、爆睡してた、マジで。さっき起きたばっかりや。さっき起きたばっかりです。青色ないやん。青色ないやん。こんなとこで俺採掘した覚えないけどな。こんなとこで採掘した覚えがないけど俺。なんかここでは取ったわ。こっちでしょ。ここでは取った。2にしか出ないけど。なんも出えへんやん。ダビスタいつやる？ダビスタやるって言ったっけ俺。ダビスタ？極遠石。爆遠石。そういうやつ。ウィポの方、俺ダビスタよりかはウィポの方が好きやね。ダビスタとウィポやったら。どちらかというと。手伝う部屋の条件、パスワードは1216で鉱石採掘で誰でも歓迎で、部屋があるはずなんですけど、てかここないよね。ここないよ。G1 はどれが一番権威ある？やっぱダービーっていう話ですよね。ダービーっていう話ですよ、世間的には。どうやろうな、もう今の時代。たまにやる。たまにとかやったらいい。ないけどなんか、ないよね。ないな。あれ敵がいるやん。いやー、有馬記念。ダービーとね、まあ、有馬記念か、あったけど。あ、これ爆炎石やったっけ？あれ今のじゃないよな。今じゃないよね。ジャスタウェイ
いや、俺はね、バンデが強いなと思う。この前のレース見てて。札幌日経オープンやったかな。バンデ強いわ、あれ。バンデ強いわ、バンデ。バンデめっちゃ注目なんですけど。あ、今のダービーは一生に一回って言うけど、その3歳のクラシックなんて全部一生に一回しか出れないじゃないですか。だからさ、ダービーだけその、いい気にするのさ、なんかね。有馬記念。いや、バンであれ強いよ、やばいよ。ちょっと競馬の話は、さしてくれ。いや、あれね、バンでね、来る。マジで。あのレース内容見たらめっちゃ強いなと思った。まあそう考えるとね、有馬の方がいいのかもしれないね、もしかしたら。有馬か。ジャパンカップはね、また毛色が違う感じ。まあジャパンカップも、まあすごいよね。っていう。まあ賞金が日本で一番高いっていうか、芝のレースで世界で一番高いんで、ジャパンカップがね。芝のレースの中やったら世界で一番賞金が高いのがジャパンカップやから、まあそう考えるとね、まあ金だけはあるね、やっぱ日本って。金だけはあるわな。作れるんですよね。腕。あ、作れた。よーし、揃った。将棋のタイトルわからへん、俺。どうしよう。困ったな、これ。勉強しな、俺。将棋について。やっぱり、視聴者とね、話を合わせてこそやっぱ生話だと思うんで。ちょっと勉強せなあかん。ゴールド。はい。はい。よーし。よし、できた。どう？強運。クエストで報酬でもらえるアイテムの数が高確率で多くなる。精霊の加護。プレイヤーが受けるダメージ一定確率で減少。高速採取。破壊王。大型モンスターの部位を破壊しやすい。なるほどね。そういうことね。もうさ、装飾品の着脱って何なの？装飾品の着脱って。玉って何？玉。
全然わからへん。装飾品って何なの？プラス10とかってないっけ？お守り少ないの？自動防御。自動防御って何なの？弾どうやって入れんのこれ。装飾品の着脱ってどうやってすんの？どうやって弾入れんの？作るの？どこで？どこで作るの？武器よ。こいつですか？あった。これ大事なの？大事？幸運玉？なあ、くらい大事。どういうことやん。こんなんあるの知らんかった。運気。まあいいや、じゃあちょっといいや、どっちみち。次何作ったらいいです？次何作ったらいいですか？武器いっとこうか。ハンマーに変えよう。俺さ、武器さ、ちょっとさっきウィキいろいろ見てて、ハンマーで、ハンマー。これ。ハンマー。何がいいんやろな。パッと作れそうなやつで、割と爆風の外しってどうなの？ねえ。爆風の外しみたいなやつ。あとはね、鋼槌ゴグマ。あ、黒猫ハンマーってどうなの？攻撃最強でいいの？黒猫はゴミ。テオクラリア。これでも錆びた、なんちゃらね。テオクラリアは錆びたなんちゃらこれ持ってたっけ？おのおの。ないよね。すごく風化した。すごく風化した。これ最終的になるの？コロサルダオラ。
これ微妙じゃない？ガイアスプってこれ、どの段階のやつ？ガイアスプ、あった。これも微妙っていうかいらない。ロックボーンカイ。ロックボーンカイから、ちょっと待ってね、ロックボーンカイから、ベノムモンスター作って、ベノムモンスターから、バーッと発生して、レッドビート作って、レッドビートから、違う。下流派のフランカ作って、そっから、ディオステイル、海、爆破の外しか。ってことは、ロックボーン海でいいのか。で、そっからベノムモンスターにすればいいのね、とりあえず。レッドビート一発生成の方楽。作れんの？レッドビート一発生成できんの？ハンマー。あ、作れる。じゃあこれ行こう。これ取りに行きましょう。じゃあゴーリキちょっとこれ、受注して。フランカも作れるやん。ちょっと待った。フランカ作っ、ディオステイルは作れないでしょ。フランカ作れるやん。極遠石。極遠石またちょっと4つ取りに行こう。極遠石をまだちょっと4つ取りに行きましょう。4つ。あれを変えて、笛を、さっきのに戻してくれ。いやー、一人ではいかないよ、絶対。俺、単純にコンプリートする目的でやってるけども、そんなさ、モンスター倒すとかさ、単純に心が痛い。心が痛いです、そういうの。俺そういう非人道的なことできないんで、そういうのはもう全部視聴者に任すわ。悲しくなってくるから俺そういうのやってると。なんか悪いことしたなって。3DS 探してる。3DS ってさ、どっか行く？お金だけ準備しよう、先に。ちょっと待っといてね。これからいろいろアイテムを作っていくから、20個以上のやつを撃ってもええって書いてあったからね。パールを。どうも。3DS どっか行くってさ、お前ら金持ち？なんなの？ 3DS どっか行ったら俺もう必死やけど俺、マジで。涙目なりながら探すけど、3DS。3DS どこ行ったん？ねえ、3DS。涙目やん、そう。パニックなる。3DS どっか行って、ちょっと 3DS ないわ、まあ、やるとき探したらええわ、みたいなさ、ならないよ、俺。マジで。重要やんだって。はい、どこもあるでしょ、3DS。
だけあれば十分なのかな。お金全然ないよ、これ。この辺安いな、多分。安いやつは売ってもしゃあないし。あ、延長します。なんかさ、モンハン 4G が出るにあたってさ、みんな最初からやるのあれって。これ引き継ぎできるんですよ。モンハン 4G が出ると。俺めっちゃ強いまんまでやりたいんやけどな。俺はね。みんなどうすんの？引き継ぎって。いや、強くてニューゲームやな、やっぱりな。俺もそうやわ。クロノトリガーと同じで。俺も強くてニューゲーム派やわ。いいかな、やり込み税以外は大体引き継ぐ。マジで。だってさ、これ全部売っ払ってゼロからやろうっていう人もいるわけでしょ。全部売っ払ってゼロからやるべみたいな。1ヶ月後にポケモンあるが、確かにな。確かに。モンハンそうやんね。ポケモンと被らしたのはどうなんやろな。被ってるっていうか。クーラーね。俺高校受験落ちてないですよ。よーし。規制しよう、規制しよう。どんどん規制しよう。あ、募集してなかった。よいしょ。いや、俺はもう蚊ですからね。蚊。どうも蚊です。パワープロモデル。いや、パワープロはさ、まあ別にいいよ。単純に俺栄冠9やりたいなと思っただけだから。普通科です、普通科。3、ここってなかったっけ？いや、栄冠やりたいけど誰が持ってきてよ。誰か持ってきてくださいよ。モンハン4いや別にええよ、そんな。来なくていいから別に、モンハン4で。今見てる奴らだけで、全然いいんで。こんなんさ、だってガチプレイやってる人が見たらさ、なんか怒るんでしょこういうの。なんかもう怖いやん、俺。怒られたくないから、俺。